皆さんご機嫌いかがですか？今回はオーバーホールした際に行ったポリッシュの動画です。ピカピカになる様子をどうぞ。研磨剤を塗布して磨きます。さらに布バフでピカピカにします。せっかく磨いたところを傷つけないようにこれでマスキングしちゃいます。それは金色の部分にあった幅になっているんですか？この幅にあったやつを使っています。ケースからいきましょうね。パターンの人はここでやるんですけど、こういう風についてるんですよ、斜めに。これと同じように筋をつけていきます、はい、僕はこの手でやるので。西ヶ谷さんが手で仕上げる理由は何ですか？でもこれで慣れちゃってるから、逆に変な角度でついちゃうと形が変わっちゃうんで、このそうすると修復するのも大変なんで。で、裏のラグはこれで。ベルトの部分は一コマずつ仕上げていきます。この後は超音波洗浄を行い組み立てていきます。汚れがピッカピカになりましたね。西ヶ谷さん、ありがとうございます。次の動画でまたお会いしましょう。バイバイ。